ィアターの近くにあったんだここなら何でも揃いそうスパイスの種類も充実してそうだわこういうスーパーが近所にあると助かるのよね必要なのはお肉とお野菜あとはあれ それにプロデューサーさんリオさんとアンナもはいシアターの帰りにたまに寄りますけどそんなことよりどうしてここにいるんですかゲーミングカレーメモを見ると。 食材は普通なんですあしほちゃんに続いてアンナちゃんカナちゃんリオさんまでなんという幸運、はあ、あんな霊だダん不穏な気配を察知場所はあっち そこにいるの分かってるから出てきてへ <laughs> そこばれちゃいました <laughs> すると危険平気で line 超えてくるから、うん。あんなちゃんの冷たい視線いただきました。え今日は特に極寒ですねこ。ここは信頼回復のため、アリさもお買い物のお手伝いをしますよ。もちろんカメラが封印です。 あら賑やかな買い物になりそうね <laughs> さあみんな気合い入れていくわよみんなって私も入ってるんですか <laughs> まあいいですけどわあじゃがいもってこんなに種類ある あのー、そうねカレーならこれかしら確か煮崩れしにくい品種のはずよただじゃがいもが溶けたカレーが好きな人もいるし好みかもかぼちゃとか入れても美味しいしええー、<laughs> しおちゃんちのカレーってすっごく美味しそうだね今度食べに行ってもいい どうしてちに来るのカレーならカナのうちでも作るでしょしほちゃんちのが食べたいのうちのカレー持っていくから交換しようよねまあいいけどならあらかじめ言っておいてカナってたくさん食べそうだから多めに作らないとえー、そんなことないと思うけど。 美味しかったら、いっぱい食べちゃうかもえー、<laughs> この一瞬が、フィルムに残せないとはアイドル界にとって、どれほどの損失かアリサ…反省…してない… いやいやいや忘れてませんよアリさゲーミングカレーのお手伝いですからえっとあこれとこれ必要なのはこういうスパイスじゃないですかガラムマサラとクミンかまあスタンダードなところよねどうあんなちゃんうんどっちも必要…でもどうして アリサスパイス知ってるのそれは最近激辛好きなアイドルちゃんが多いんです SNS を見てたらいつの間にか覚えちゃいましたアリサちゃんらしいわねそういえば辛さはどうするのアンナちゃんあっと激辛にはしないでも コリアンダーとカルダムは欲しいかもあく悔しいけどアリサが選んだのいいセンスしてるあ、アンナちゃんもしかして今アリサを褒めましたかえっとあとターメリット オールスパイス…パイこれで全体を整えてカカレーですでもこの緩急のある太陽光線があんなちゃんです <laughs> 集中してるだけだと思うけどアリサちゃんどんな太陽でも嬉しいのね 次は調理ミッションおーアンナちゃんがいつになく燃えてますこれはレアですよパシ,パ,シパシャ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 アリサちゃん終わったら早速なのねでも私も楽しみだわどんなカレーになるのかしら今度はみんなでグッ お腹もぐー最高のカレーのタイミングカナカレーで浮かれてるみたいだけど公園もあるんでしょ忘れないようにね。